はい、どうもこんにちは、イラスカ YouTuber しんです。今回はですね、1号線沿い歩いてるんですけれども、今回はね、ラーメン矢口屋にお邪魔したいなと思います。それでは行ってまいりましょう。営業時間が11時半から23時、月火水木、金土が11時半から0時1時まで、日曜日が11時半から21時までの営業となっております。今はね、マンボウで時短営業してるんですけれどもね、こんな感じです。はい、ということでメニューを紹介します。ラーメン680円、ラーメン中盛りが790円、大盛りが900円となっております。矢口屋ラーメン950円、矢口屋ラーメン中盛り1050円、矢口屋ラーメン大盛り1150円、ライスが100円、それだね、トッピングがだいたい100円から200円前後で提供されておりますね。コーラが110円、結構安いですね。それだほうれん草が200円で、下の方に台湾混ぜそばが880円でございます。結構ね、その680円で食べる分にはね、リーズナブルな部類に入るのかなと思います。今回僕は矢口屋ラーメンを注文してみました。テーブルの上はこんな感じです。結構シンプルですね。矢口屋ラーメンにしたので、普通のラーメンと違ってちょっと白ネギと海苔、あとチャーシューの枚数が結構多くなっているという感じですね。あとまあ卵がついてるのかな。というわけで今回来た、矢口屋平塚店なんですけども、コメント欄でね、矢口屋行ってっていうねコメントがすごく多くてですね、リクエストの多いお店でした。現在はね、カナダのバンクーバーにもあるみたいですね。ちょっとねびっくりしましたね。場所は JR 東海道線平塚駅から徒歩10分くらいのところにあって、以前はねお店の隣に駐車場があったんですけども、現在は一軒家が建っていて、駐車場は別の場所に移動しているというところですね。まあ、別のところといってもね、歩いてすぐなんでね、そこも3台あってちょろっとね寄れるんでね、駐車もね前向きですけども、そんなに難しくなく駐車できるんじゃないかなと思います。店内はねくの字のカウンターのみで、テーブル席はございません。チャーシュー、海苔、ほうれん草、ネギといった感じで、チャーシューはサイズが普通で、厚みはね結構薄めなのかなと思いました。で、味もどちらかといえばね、ちょっと豚骨スープ寄りなのかなという感じで、全体的にも出汁も少し弱めに感じました。個人的には結構好きな味でしたね。って言っても今回食べるの 2,3 回目なんですけどもね、塩分については結構ね感じました。なのでね、ちょっとね好きな人は好きだけどっていう感じかなと思います。結構ねコメントも多かったんで、好きな方はねたくさんいらっしゃるんじゃないでしょうか。最後にね、カナダバンクーバー店なんですけども、矢口屋ラーメンっていうね、カナダにお店があるんですけどもね、矢口屋ラーメンがあるカナダバンクーバーのキングスウェイストリートには、まあ、他にもね飲食店が結構立ち並んでいて、メトロタウンモールとその隣には中華系のお店で賑わうクリスタルモールが近くにあるみたいで、結構ね賑わっているみたいですね。 Google のねレビューもね600件ぐらいついてましたね。あとね、最後にこの平塚店なんですけども、結構前はね朝3時というかね、結構遅くまでやってたんですけどもね、2019年くらいまでやってたかな。今もね、金土1時までみたいですね。ごちそうさまです。はい、というわけで今回はね矢口屋で矢口屋ラーメンをいただきました。結構こってり系ですかね。美味しかったです。これ昼のね1時ちょっとぐらいで行ってみたんですけれども、結構ねスムーズにねご案内いただいて、ラーメンいただきました。ごちそうさまです。ね、駐車場が離れたところに3台分ありますので、車でのアクセスもねそんなに悪くないかなと思います。まあ、1号線沿いなんでね、結構車でちょろっと入ってる感じですかね。